歳のアンピーこと川本アンナです。星投げ50カウントぜひよろしくお願いします。おー星様いっぱいありがとう。今日はねやっぱりベスイベントということでね、いろんな私を見せられたらいいなと思って、今日はちょっとオレンジメイクです。伝わる？今日はちょっとね外羽にしてちょっと大人な感じにしてみました。ここでの配信はですね、オリコちゃんの11月のカレンダーを作ろうというね企画となっております。しおりんさんレインボースターかけ中ありがとう、キラキラありがとうございます。綺麗やった。ソラメッタさんかわいいかけ中ありがとう、かわいいありがとうございます。ソラメッタさん11月といえばっていうイラストなんですけど、11月はね、まあ、私の誕生日なんで、オリコちゃんに誕生日ケーキを持ってもらいたいなとか思ったりしてます。なんか11月ってマジで何もないの、何もないっていう言い方多くないね、いっぱいありますよ。食欲の秋ですからね、まあ、秋なんかね9月はちょっとさ お月見様みたいな感じやってんじゃん。で10月はハロウィンじゃん。11月って大体ね秋感を出されるのよ。なんもないからしょうがないとは言えども、そういう感じでね、そうされちゃうので、今回はオルコちゃんに私の誕生日ケーキを持っていただきたいとそう思っております。あと11月といえば何やろ、みんな何のイメージある？七五三？七五三だよな。大人っぽい、ありがとう。ねユニバの敷地内のねニュース見たよ。私ニュース見てツイッターで見ててえってなった後、ママから来て、でみほりに連絡したらみほりもママから聞いたって言ってて、怖いよね。ミネボイスは掛け中外交ちゃんありがとう。ハロウィンすぎるよ。でね、どんなのがいいかな。オリコちゃんをだからね、どういう感じにするかね、まだ決まって、なんかさ、こういう感じがいいかな。絵を描いて、ここ、色紙。こういう系のカレンダーがいいかな。だから、ここの絵を描こうかなって思う。ってことは、細長になるってことかな。4対3ぐらいのやつに描いていけばいいかな。そんな気がする。むずいよね。でもこれ今回で完成させようとは思っとらん。思っとらん。8時になったら教えてください。この配信は8時15分までですね。なので8時まで言ってくださると嬉しいです。で縦がいい、確かにスマホの待ち受けにできるのいいね。でもスマホの待ち受けってさめっちゃさ細長いじゃん。細長い系にした方がいいってこと？ってことはこんばんは。かわいい、嬉しい。あつさん、骸骨掛け中ありがとう。ガーありがとうございます。ありが骸骨。生乾き。プリントアウトして貼る。そう、ツイッターに出しますよ。もちろん。だいたいこれこんぐらいか、スマホの待ち受けだったらこの細さになるかな。わからんね、見えにくいよね。ちょっとね黒い部分がありすぎてむずい。スマホの待ち受けにできるぐらいの細さにしとこうかな。96だとこれだね。これで書け、96にしようかな。ひっくり返せばいいもんな。こんぐらい96、あっこうちょっと境目こんな感じ。分からんやね。まあ96にするわ。で半分、もう絵の部分が別にちょっと大きくてもいいか。ちょっと大きくしよう。にゃん。11月といえば何色なんやろ、何色やろ。オレンジやっぱり。タロさんいいねありがとう。ヤンカーさんバラありがとう。インカさん掛け中ありがとう。バラバラン。
末詰めてきます。ありがとう。2週目ぜひよろしくお願いします。テイションさんハート掛け中ありがとう。今日も黄色オレンジね、やっぱそうだよね。黄色にしよっかな、薄い黄色。薄い黄色。うーん、違う、間違えた。なんか冷えたろう。黄色、黄色無地。カズキンさんハート100個ありがとう。カズキンのことがずっと好き、ありがとう。ひーちゃん骸骨ありがとう。ももちゃん焼き芋かけじゅんありがとう。うまっ。え、なんか焼き芋さイベントあるよね明日。いや、くしゃみでそう。でもあれってさ、うち48グループもやってもらって やらせていただいている系のやつなんかな。オレンジにしよう、オレンジで可愛いの見つけたから。乾き なんか冷えてる。こんぐらいの大きさ？なんかさ、ちょっとさ、見えんよな。こんぐらいの大きさ？オリコちゃんの絵を描くのはもうちょっと大きい範囲、広い方がいいかな。もうちょっと大きくてもいい？卵みたい。マジで卵みたいじゃない？色合い卵なんだけど大きすぎたかも。横長と縦長作れば。そんな大変な、そんないっぱい作れる自信ないや。枠線作ろう。焼けたパンにバター塗り塗り。よし、生乾これでいきたいと思います。これにここに絵を描いて、ここにカレンダーにしたいと思います。それで11が間違えた、パソコンのね壁紙にもしたい気持ちはわかるけど、そこまで手を追いつかないかも。この構図でやっていきたいと思います。448グループがないっていうのはさ、48グループはいや、そのイベントがないってことなのかなって思っちゃう。いつも448グループってあるから入らせていただけてないのかな、わからないよね。ガッピーさんネズミいっぱいありがとう。チュー、おー、わお。1,2,3,4,5,6,7,8。クワピーさん 8×80 ネズミありがとう。チュー、ありがとうございます。はしごちゃん連帽してありがとう。よし、一旦これを保存して、多分透明なやつに書いた方がいい気がする。透明なやつからそこでかぶせた方がいいのかな。
1万ポイントでアバター、じゃあ違うかな、さすがに。ハチアレソングめっちゃ聴いとるよ最近最近聴いとる、めっちゃ。なんか冷えてるみたいな、めっちゃ聞いとる。新規のオリコちゃん書こうかな。でもオリコちゃんね、マジバランスむずいんだよね、地味に。うまくいくときとうまくいかないときがある。あ、うまくいかない。大きく書きすぎてさ、足りないかも紙。足りないかも紙足りないんだけど、紙足りない、どうしたらいいの。一回消そっかな大きく書きすぎた。トラップさん、あと100ありがとう。トラップさんのことが好きピー、ありがとう。お芋は違うのか。おるこちゃんのやつ作りたかったのに。ああ、うん、うまくいかない。なんかフグタくんの、フグタくん、マスオさん、フグタくんの声がした今自分の口から。思わんかった？そうでもなかった。自分ではさ、そう聞こえててもさ、相手から聞こえるとさ、そうでもないみたいなことあるよね。それだったかも。いい気がする。よくかけてる。マジくしゃみ、え、秋の花粉さ、私やっぱ花粉症なんか気がする。マジでかゆいんだよね。ねえ、そんな気もするんだよね。どう思う？でもさ、検査しても秋の花粉じゃないんだよね。それは違うってことか。皿に乗ってる寿司みたい。ふぐたくん、もうできないかも。ファーストダストか。最近家にもいなかったからね。確かに。オリコちゃんは輪郭から描いて、目を描いて、口を描いて、目を塗りつぶします。え、うまいこと言っとるよ。マジうまいこと言っとる。いい感じ。あー、なんか惜しいんだけど、めっちゃいい感じにいったと思ったらボコってなった。悲しい。めっちゃいい感じにいったと思ったのに悔しい。生乾き、あー、なんか冷えてるよし、オリコちゃん完成。片方のやつは、片方のね、三つ編みは服の感じで描いてこようかな。アレルギー、乳酸菌、ヨーグルトマジいいっていいよね。三つ編みもう作っちゃおう。いや、作らん方がいいかな。これは後からにしよう。やっぱに色をつけていきます。トゥトゥルルー、オリコちゃんに、オリコちゃんグッズ化に近づけるように、私はオリコちゃん頑張って帰っていきたいと思います。チーカーみたいになれるように、歌も歌えるようにね、オリコちゃんの歌ができるように。そう、バランス難しい。リラックマとかもマジ書くの難しい。なんか単純やけど、バランスがね、
大事になってくるんですよ、キャラクターというのは。あーこれここのね丸いところ気になる。一人ごつ焼けたパンのバター塗り塗り。で生川レイヤー機能使えるやつ使ってますよ。これレイヤー機能使っとるよねきっと。これレイヤー機能。ここいい感じ。いい感じじゃん。かわいい、ありがとう。イエーイ、レイヤー機能使いこなしてる私。唇は薄ピンクだよ。でも最近ねほっぺをちゃんとつけてるんですよ。理由はなんか普通に描くときほっぺいらないと思うけど、なんかね嬉しそうにしていただきたいので、おりこちゃんにはニコニコ笑顔になっていただきたいので、ちょっとねちょっとほっぺ描いた。いい感じ。家族とか友達いるんですよ、おりこちゃん。みんなが知らないだけでいるんですよ。なんか冷えてる。おりこちゃんは真っ黒髪ですけど、線を見せるためにちょっとね、お、反応しない。ちょっと黒髪じゃなさそうに見せて見えるんですけど黒髪です。家族いるよ、家族いるよ、リコちゃん。ペットだっているしね。お姉ちゃんと妹います。初期はお兄ちゃんもいました。お兄ちゃんいたっけな、おい、いた気がする。誰か覚えてないですか。確かにサザエさんみんななんかさ、タラちゃんの髪の毛を隠すとあのカツオに見えるみたいな、ある。それ見たことあるおもろい。おむしちゃん推しです。嬉しい。お猫ちゃん推しの方もいらっしゃいますしね、嬉しいです。ちいかわの8割推しみたいなねちょっと違うか、間違えた。生川き、はしごちゃんハートありがとう。ももちゃんハートやかありがとう。スキピーありがとう、マムちゃん。集金してまいる星集めてきてください。ありがとうございます。そうですね、45分経ちましたので皆さん、星投げ星集め3周目お願いします。一人ごつ焼けたパンのバター塗り塗り。間違えた。うわ眩しくて目つぶれそう。これ
こんな感じです。ちょっと塗ったんですけどお部屋が見えちゃう。頑張ってますよ。テクテクさんネズミ掛け中ありがとう。ちゅはしごちゃんハート先行ありがとう。はしごちゃんのことがずっと好き、ありがとう。ちょっとお顔を塗らないとね見えないよね。こんな感じめっちゃいい感じじゃない。あちょっとね、めっちゃ髪の毛塗り残しあるんだけど。あせあせ、塗り残し塗り残し塗り残しは潰すぜよ。うわあはみ出てる。なんかよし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 、はみ出しも塗り残しもいなくなりましたね。次はおりこちゃんのお肌を塗っていきます。ユニミガンさんネズミ掛け中ありがとう。チュー最終から帰還したありがとう。オリコちゃんの場合白が目立つんですよね逆に。白黒、白黒じゃないわ、髪の毛黒だからで、リップもピンクだから。この色かな、ちょっと違うわ。この色かな。でももうちょっと違う気がする。色がねちょっと難しいんですよこれ。あこの色がいい。かわいい。ずっとこの曲歌ってるんだけど頭に残るんだ。聞いてたら よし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 。待って白すぎたかな。お肌塗ったんだけど白すぎ、これ白すぎか逆に。むずい塩梅。あこんぐらいこんぐらい、これにしよう、これにしよう。よしよしよし。足首折れそうだった。この曲配信は終わったら聴こうと思ってた。最終50カウント完了ありがとう。なんだもう朝かと一人ごつ焼けたパンにバター塗り塗り、やんだ雨はなんとか降って生乾き、変な足跡だと思ったら昨日晩につけた足跡を、なんだったかなんとかなんとか生乾き。ああああなんか冷えてる。カンカンが、ああなんか冷たくて、ああなんとかなんとか、ああなんとかなんとか、なんだっけ、なんとか生乾き、トゥルルトゥルルル、こんな曲ですよ。覚えとるんですよ。ラッシュ50カウントありがとう。完了ありがとう。
おりこちゃん他の髪の毛にいる予定はまだないですね。有名になったらしたいですけど。いいね、いいおりこちゃんが出来上がりました。ペン書いちゃった。おりこちゃんセット。表情のバリエーションを増やしたくない。これがおりこちゃんだから。その有名になったら変えたいですけどね。有名になる前からね、ひょこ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 顔笑顔をね絶やしたくない。笑顔にもっとね口を開けて笑うようなおりこちゃんにはまだなってほしくないですね。このおりこちゃんでまだいてほしい。そうなんですよ。ドゥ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 生川ギー。ケーキ持ってもらおうかな。どういうケーキ作ろう。一旦これは保存して、保存完了。よし保存できた。あ、でももうちょっとおりこちゃん色、顔の色もうちょっとあってもいいかも。もうちょっとピンク感あってもよくない？今思った。あ、ちょっと画面もうちょっとピンクあっていいかもしれないね。そんなことない？前回描いたやつがちょっとピンク感あるんですよね。ほらこの時ぐらいにしたいよね。もうちょっとピンク感増やしていくか。ピンク感増やそう。私紫か、あ、紫と水色のケーキにしよっかな。生乾き、もう一緒ちゃった。ちゃそう、チークはつけてるんですよ。これは全部自分の LINE のトップガンのために書きました。すごくない？ LINE のトップガンのためにさ書いたって、自分のだよ。おもろいよね。そんぐらい私はおりこちゃんを愛してるんですよ。でおりこちゃんの絵を日常、だから最近もうテレサの絵をね書いたんですよ。ちょっとおりこちゃん顔修正した、輪郭修正した。あれはもう自分の LINE トップ画のためにやります。だから私の LINE トップ画はおりこちゃんなんですよ。血色マシマシでいこう。なんか冷たくて、湿ってる生皮も、私の手が反応するよ。間違えた。少し時間を取りましょうって言われた。あ、8時になりましたね。きこりさんハート500個ありがとう。きこりさんのことがずっと好きピン、ありがとう。21時になったよ、ありがとう。三角チョコパイ今日やつだよね。それな
なあ、めっちゃピンクだ。生乾き、あなんか冷えてる。あー、ちょっとオレンジ。いい感じになった。どう？上と下違くない？わかる？わからんな配信では伝わらないの、色の区別。よしよしよし。よしよしよし、塗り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 。あ、いい感じ。めっちゃいい感じなんだけど、超いい感じにできた。これにオリコちゃんの全身を付け足していくという、そんなこっちですね。え、いい感じ。これを保存。素晴らしい。はずきんさん、うま、ありがとうございます。いい感じにできました。スパイファミリー2は見た。その歌何ですか？覚えてください。ハチワレの歌です。独り言っていう曲なら聞いてください。でも今日の靴下はうさぎちゃんです。グレーマサランさん、ネズミかけ20ありがとう。ウィンディーボーイさん、だるまかけ100ありがとう、ありがとう。グレーマサランさん、いっぱいネズミありがとう。チュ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 。そう、オリコちゃんオリジナル、私のキャラクターです。覚えてくださいグッズ化目指してます。ヨシンさん、ネズミ掛け字ありがとう。チュー。そう、 STU の本ぜひゲットしてください。内容盛りだくさんので素晴らしいお値段なんですけれども、それに相当する価値があります。あとね、衣装の部分とか衣装コーナーとかがあったりとか、そう、絶対これみほちゃんのコメントじゃん。ヘタレたちよのコメントで、初めて全員選抜以外で選抜に入った楽曲で、衣装に自分の名前書かれてあって、今までのないイメージの衣装だからです。そして自分の好きな色であるグリーンがたくさん使われているからとてもお気に入りですって、ヘタレたちよが好きな衣装のメンバーズコメントに書かれてる。絶対これみほちゃんの気がする。グリーンが好きって書いてる。私さ、表題曲で好きな曲、あ、思い出せる恋をしようだわ。私は思い出せる恋をしようを選んだ、そんな気がする。いや、日本は分かれてたんだね、意外と。あとね、後ろの方には STU48 の制服の音が書かれているので、ぜひご覧ください。そしてね、 STU メンバーのクエスチョンコーナーもあって、こう、時間を守るメンバーはとか、ファッションが素敵なメンバーはとか、お笑いにしたいメンバーはみたいな、そんなことを書かれているので、ぜひご覧ください。おもこ一番好き。私も曲じゃなくて衣装ね。そうそうそう。あ、曲も好きだけど。ぜひゲットしてください。この分厚さです。そう、大好きな曲は風を待つが一番好きです。私ね、ユニバ年パス持ってるんですよ。だからあんまり
そう、年パスだから適当に言っちゃうんだよな、これね。割引あるらしいですよ、皆さん、ぜひ。ゴリさん、ネズミ掛け銃ありがとう。チュー、ヨッシン、ハートありがとう。夏の好きご用心一番好き。ありがとう。キンさん、ハートありがとう。ヨシンさん、ハート100ありがとう。ヨシンのことが好きピーン。ありがとう。あと、今年中に3回行くのが目標です。10月に1回。でも、もう無理かも。10月はもう行けないか。じゃあ、12月に2回。11月、12月に1回行くのが目標です。この年パスは12月21日までが有効ですね。アスパーさん、ハートよくありがとう。アスパーさんのことが、ずー。あ、スキピー。100本。この前行ってきたところ、いや、私もこの前行ってきたところだから。言うてね、なんかみんな、行ってくるね、みたいなコメントあったときは、私先行ったしって思ってましたけどね。行ったしって思ってた。ジブリパークも行ってみたい。久しぶり黒の服見た？イエーイ。ラッキーパークさん、初見ありがとう。 ST48 2期生の香川県出身19歳、アンピこと川本アンナです。ありがとう。小井さん、ネズミ掛け銃ありがとう。チュー。でもね、お土産くださるってコメント書いてたから、待ってますよ、待ってますよ。プレゼント送るよって言って来ない方結構多いので期待してましたよ。割といるので、ぜひ。約束ですよ。どんなお土産か気になりますね。でも私次行ったらこれ買いたいっていうのはもうできた。なんかね、なんかつけるやつ、リンスターをつけるやつ。誰だろう、ふざけんな。言わないで、送るスタイルです。ワンちゃん乗ってたよね、あのクッションね、あのワンちゃん、犬さん。期待しないで待っててください。期待しないで待っとくね。いや、期待したいけど、そう、誕生日も近いんですよ。楽しみに待ってます。スターをつけるスター。そうなれるように頑張りますね。最近お仕事行ったら結構紅白行けたら嬉しいねっていう声をずっとかけていただいて、すごい期待してくださっているので、そうなれるように、紅白に出場したって出場したスターになれるように頑張りたいと思います。ここで残り5分6分ぐらいですかね。次の時間の説明したいと思います。20時45分星集めです。21時30分から22時15分アンナースということで、着替えるんだ、そうか、つらそうだわ。ナースになります。ぜひ皆さん見に来てください。リプで来てた相談を返すって形になるので、皆さんぜひ返してください。ちょっとあんまりリプがなくてびっくりして悲しいので、ぜひ皆さん何でもいいのでリプしてください。簡単に、そんなガチじゃなく、ぜひフォローありがとう。そう、ラブ&ピースなんで、誕生日はね11月4日なんですよ。え、すごい、ラブ&ピースさんが初訪問って来てる。ありがとう、ラブ&ピース。今ちょうどその話してたのよ。クルリンパさん、ネズミ掛け銃ありがとう。チュー、ありがとう、クルリンパさん、フォローありがとう。いいねリツイートしてるけど、コメントはたまにしてます。毎日してください。絶対見てくれよな。
ソウルメントさん、ネズミかけ10ありがとう。チュンチュン、かけ20ありがとう。かけ30ありがとう。チュン、かけ40ありがとう。チュン、かけ50ありがとう。ソウルメントさん、チュン、ありがとうございます。チュン、ということで皆さん、次の時間は1時間後、違う、2時間後か。21時半、2時間、2時間はないけどって感じ。1時間15分か、2時間なかった。実は今何やろう。ああ、ミレありがとう、来てくれて。星座占いよかった。あ、じゃあ撮ろナースで撮ります。トクトクポイント集めに来ました。ぜひ星を投げてもっと得を集めてください。サンリオで買ったポチャコのカチューシャユニバにしていったら怒られるかな。怒られはしないと思うよ。でも、言われるんじゃない。いや、言われはしないよね。なんだろう、ディズニーの木やってきてったら、なんか対抗心ですねみたいな言われるらしいでしょけど、ポチャッコは良さそうだけどね。コンペイト集めといてください。入院中はそうなの？ねえ、早くいっぱい寝てゆっくり休んでください。でもね、知らないカチューシャとかつけてるとか、なんかね、私よくわかんない猫ちゃんみたいなね、かぶり物があったんですよ、ユニバで。で、そのキャラクター知らなくてね、友達と、何あのキャラクター、どこのやつつけてきてんの、あの人って、めっちゃ言ってたらあの、なんかね、何やろ、なんか多分コラボしてるやつかなんかかな、のなんか猫ちゃんみたいなやつで恥ずかしかった、何あの猫みたいな、どういうかぶり物のあれみたいな、あれユニバのじゃないでしょとか って言ってたら、ユニバのだった気まず気まぜっとということで、そろそろ壇上を読みたいと思います。13位ゾンさん、12位テクテクさん、11位ユミゴさん、10位カズキンさん、8位アスパラさん、9位アスパラさん、8位マモちゃん、7位ポクレンバサランさん、6位アチャさん、5位キコリさん、4位クマッピーさん、3位シオリンさん、2位ウィンディーボーイさん、1位ハシゴちゃん、ありがとうございます。そう、周りから見たら、いや、あの人ユニバちゃうやんとかって思われますよ私みたいに友達とまた見に来まぜっとん。そうね、皆さんもお気をつけてください。では次は21時30分アンナースで会いましょう。ぜひたくさんよろしくお願いします。リプ、私もリツイートしときます。ではありがとうございました。確かにポチャッコだったらスヌーピーにギリ、いや耳ちょっと短いけどなって思われるかもでもありがとうございました。またね、ゆっくり休んでください。間違えたかなって思われるやろ、絶対。何つけてきたあの人、カチューシャならええと思ったんやろって思われるかもしれんありがとうございました。ではまた21時半会いましょう。バイバイ。